はじめまして、ジョセンです。お名前は？こんにちは。私の名前はサンドラです。私はシェカイナです。よろしくお願いします。こんにちは。はじめまして、ジョセフです。はじめまして、リンです。よろしくお願いします。私の名前はヨベです。よろしくお願いします。私の名前はです。ジャネリです。ジェナです。どうぞよろしく。こんにちは、マーティンです。お名前は？はじめまして、ジャスティンです。よろしくお願いします。ヨビさん、ジョナリンさん、シェキーノさん、マーティンさん、ご出身は？フィリピンです。マニラから来ました。そうですか。ジョナリンさんは？お国は？私もフィリピンです。フィリピンのどちらからですか？ラグーナです。そうですか。シキーノさんもフィリピンからですか？はい、そうです。私はラグナから来ました。そうですか。マーティンさん、お国は？私もフィリピンです。ラグナから来ました。ジョセリンさん。私はおいくつですか？私は20歳です。私は19歳です。そうですか。ソンドラさん、シキネさんは、お年はおいくつですか？私は20歳です。私は21歳です。そうですか。あなたはヨビさん、お年はおいくつですか？私は21歳です。そうですか。同じ年ですね。あなたはビンさん、私はおいくつですか？私は20歳です。そうですか。あなたはジャスティンさん？私は19歳です。ああ、19歳なんですね。私より1歳年下ですね。皆さんは毎日何時起きますか？私は6時に起きます。私は6時半です。私は7時に起きます。学校は9時からです。昨日スーパーで何を買いしたか？卵と肉と野菜を買いました。私はパンとジュースを買いました。コンビニでおにぎりを買いました。昨日何をしましたか？うちで筋をしました。それからパンを焼きました。私は洗濯をしました。友達とカフェに行きました。みんなはどんな食べ物が好きですか？寿司が好きです。カレーライスが大好き。私はパスタが好きです。パンを焼くのが好きです。特にメロンパン。
Boku wa hanbaga ga suki da yo. Yasai no tempura ga suki. Ramen ga ichiban suki. Ichigo keki ga suki desu. 私はチョコレートと抹茶のデザートが好きです。みんなの好きな食べ物、とても美味しそう。今週末、何をしますか？海に行きます。公園でピクニックをします。カフェで勉強します。一緒にラーメンを食べに行けませんか？いいですね。行きましょ楽しかったです。これからもよろしくお願いします。